高校生から僕は本当トップ前線で見てた選手なんですごく楽しみです。しっかり防衛したいと思います。まあ、体が強い選手で、まあ、どんどん前に出てくる選手なのでちょっと僕に似てる感じがするので、まあ、どう戦うか。勝ち方忘れちゃったのか。だからもう今年下手したら勝ってないまま年を終えてしまうんじゃないかって焦ってたんですけど、はい、ホーストカップが救ってくれました。これでやっと年を越せると思います。まあ別にやりにくいとか苦手意識とかあるような感じはしないですね、はい、テクニックで完封もできると思いますし、エクストは当然パターン、いろんな成功パターンを描いてるんですけど、でそこにハマれば当然一個そのままいけるって感じですか。そうです。たとえハマんなくても修正して勝つ、6年ぶり褐色のナルシスト健太が白くなってプロフェッショナルシストになって帰ってきました。プロフェッショナルシスト健太のファイトご期待ください。健太選手にも体は負けません。タイトルマッチ応援するので皆さん応援よろしくお願いします。